はい、ありますよ。だからここにもだからその2018年今度8月ですよ、復帰して半年ちょっと経った、頃、はい、取材に訪れたホールのファン感謝祭の抽選で一等のダイソン掃除機を引き当てたことをツイッターにアップし炎上、はい、どういうことですか、はい、炎上しなくていいじゃないですか。そうですね、おめでとうじゃんね。パチンコ屋さんホールの過剰営業だっていうふうに、あ、フェアリーに当てた、当てさせたんじゃないのみたいな、当てさせたんじゃないかなっていう。で、私それは自分でアップする前に編集部の方がスロマガの方でアップしてて、で、まあこちらアップしてるからいいかなと思ってアップしたら、もう5分ぐらいでスレが立ってしまってあ、やばいってなった。5分ぐらいでスレが立って、スレが立って、あ、どうしちゃったんだろうと思って。で、だからそのダイソンはプレゼントしろって話らしいんですね。はいはい、そのなんかホールに来店できてるんだったらプレゼントしろみたいな話をされたんですけど、まあ 80% ぐらいはいやフェアリンのものだし、そんなん買ってじゃんね、はい、80% 以上の方がそういう声があって、まあ一部の方がそうやって叩くっていう。で、結局そのダイソンをプレゼントしたんですよ。あの、まだ雑誌があった頃だったので雑誌で読者の方にありました、まだその時は。その時の雑誌にあの読者さんにプレゼントしますっていうので応募して募集してるんですね。で、北海道の方が当たったので募集送ったんですよ。そしたら北海道の方からダイソンが戻ってきて、どういうことかなって思ったら、なんかもらったダイソンをプレゼントするのは良くないから、またダイソンを買って私にプレゼントをするっていう。すごいね、はい、買ってまた送ってもらって。あ、そうです。なんで僕たちはフェアリンがその当てたダイソンをもらってる。私が使ってるのはそのご夫婦の方が買ってくださってプレゼントをしたっていう。でもそれをわざわざまたツイッターとかに載せたりとか、なんかこう喋っても、あのやっぱまたその方に迷惑かかっちゃう、炎上しちゃうんじゃないかなと思ったんで、当時はやんなかったんだ。あ、そう。